白かった。うせな。おとなしく道を開けてもらおう。できんな。友との約束がある。俺の本当の力を思い知れ。奥義円月咲き。謙遜は怠らん。いいか。負けられないんだ。みんなや姉ちゃんのために俺は負けられない。左を制する者は世界を制する。アローテリオス。頼んだぞスウォード。俺まで戦う羽目になろうとはな。俺が天才だという証を見せてやる。コズミックマグナム。これに耐えられるか。やるな。なかなか骨のありそうなやつじゃねえか。なんだこの陶器の。これが聖極界。貴様の攻撃はそんなもの。何？貴様も聖極界を。バカ野郎、気合だよ気合。これで勝負は五分だぜ。
勉強した甲斐があったかな。さようならみんな。この目に焼き付けな。やってくれたね。やるな。
また強くなったぞ。オイラたちの探している剣は当たりだから、さてお仕事。姉ちゃん、少し休ませてもらうよ。いいだろう。